はい、こんにちは、やすさんです。こちらの動画では、フレアネットワークスの最新情報について、共有の方をしていきたいと思います。海外のテレグラム公式のね、あとディスコードから重要だと思ったものを、僕の方でね、抜粋して、配信の方をしていきますので、ぜひですね、最後までご視聴いただければと思います。では早速ですね、解説をしていきたいと思います。まず取引所でエアドロップを受け取ったら、ビフローストウォレットからデリゲートできるのか、それともメタマスクからなのかというご質問があって、それに対して、スパークトークンを自分の選んだフレアがサポートされたウォレットに転送して、自分自身でラップデリゲートをすることができると。あとは取引所やプラットフォームが独自のラッピングデリゲートサービスを提供していることを期待ということで、ですので、おそらくウォレットになるかと思います。ビフローストと、もしくは、メタマスクですね。そちらに、取引所でエアドロップ転送して、デリゲートサービスをすると。あとは取引所自体もね、今後そういったデリゲートサービスを提供する可能性があるということですので、どちらかになるという形になります。はい、宣伝の部分が不足しているのでは、例えば、ポルカドットがローンチするとき、ローンチする前からすごく宣伝されていました。ローンチ前から人々は IOU を、買うためにですね、殺到していたというコミュニティの発言がありまして、で、ありがとうございます。フレアはマーケティングに力を入れて、最近、チーム内で検討しているということですので、これから宣伝ですね、もっとフレアを知ってもらうために、最近ね、チーム内で宣伝について、検討しているというようなね、回答のされています。はい、で、メタマスクから直接デリゲートできますが、また同じような質問ですが、はい、メタマスクから、ブロックエクスプローラーまたは、FTSO の DAPS、のいずれかを使用してデリゲートすることができますということで、ソングバードね、デリゲートをするのもできていますが、今後ね、フレアの方、やり方の方、また配信の方ありましたら僕の方でまとめてね、解説をしていきたいと思います。はい、続いて、別の機械に購入して、その購入したフレアをエアドロッププールの報酬に委ねることはできますかということですね。今買わないで、そのね、自分が買いたい時に買った場合、エアドロップに参加できるかと。で、はい、可能ですと。ただし、エアドロップの報酬プールは有限であり、時間とともに減少していくことに留意してください。そのため参加者は早い段階でより多くの報酬を受け取ることがなりますということで、有限ですので、最初にね、参加した人に大きなインセンティブがあるような流れになってますので、後の方で、参加した場合は、報酬がね、少なくなる可能性があるっていう形ですね。はい、で続いて、2020年12月に XRP を持っていなかった人は、すなわちスナップショットね、フレアのスナップショットに参加してなかった方は、9月に、FLR を買って、それをデリゲートするからアップすれば、彼らもね、85% 相当を受け取れるようになりますかっていう途中参加のね、新規の方ですかね、質問されてまして、で、新提案では参加型なので、いくらもらえるか正確に把握することはほぼ不可能ですと。たくさん買えば毎月の報酬が増えるし、売れば売るほど毎月の報酬が減るということですね。で、計算の方ができないっていうね、コミュニティの方ね、言ってるんですが、ちょっとね、変数が多すぎるので、計算すること実際ね、かなり難しいようです。ですので、どれくらいって聞かれても、いくらですっていうのを答えられないけど、単純に、たくさん買ってね、いけばエアドロップを増えるし、売れば売るほど毎月の報酬が減るっていう形になります。ですので、計算というかね、どういった換算があるのかっていうのはまた配信の方ね、ガバナンス提案とかでね、また公開されていくかと思いますので、それが出たらね、またまとめていきたいと思います。はい、で続いてスパークを、フレアネットワークでステークする場合、安全で盗まれる心配のない方法は何でしょうかっていうね、ちょっと心配な、質問をね、している方いたんですが、FLR をフレアのデータプロバイダーに預けて利回りを稼ぐ方法、つまりデリゲートですね、が一番安全ですと。あなたのトークンは、あなたのウォレットから離れないのでということで、ウォレットをサイトに紐付けるので、別にどっかに送ったりとかするわけじゃなくて、ラップする、WFLR に変えて、そちらでね、預けるという形ですので、どっかに送金とかね、したりする必要はないので、安全ですということで、ね、解説をされています。で、FLR のトークンが取引所に上場し始めるのはいつですかって質問がありまして、そちらね、配布の頃をめどにしてますと、配布はね、9月頃に予定になってますが、で、9月くらいになれば取引所もね、準備が整い次第ね、上場させることができるはずですということで、今、観測モードね、8週間、今後ね、入ってますが、それが終わるとワイヤードロップの配布になりますので、その時になればね、取引所ももう準備はできてるんじゃないかということでね、回答されています。上場するかしないかっていうのは取引所次第になりますので、そちらね、ご注意いただければと思います。
で、あと、レジャーなどでのフレアアプリのローンチに関するニュースはありますかということで、レジャーの方ですね。フレアファームアプリ、ファームウェアのアプリは9月頃の最初のFLR、スパークトークン配布までに、レジャー向けにね、提出される予定ですということですので、フレアの何かしらのね、アプリっていうのが、9月、エアドロップまでに、レジャーのね、ユーザー向けに公開されるという、ような形になっております。はい、で、最初の15%を売却した人がいると、ホルダーは実際には85%より多く取得することができるのですね、ということで、その通りですと、プールの報酬は、参加した人たちの間で分配されますということですので、ですので15%ね、最初の15%を持って、毎月のエアドロップもどんどん預けていけば、最終的に100%もらえると、いった形だったんですけども、そのね、15%売っちゃった人の分っていうのは、15% 全部売っちゃったらもう85%残りもらえませんので、それもらえない分っていうのは、エアドロップのプールにね、返却されると。ですので、そのエアドロップのプールから皆さんに分割していくので、売ればね、売る人が多ければ多いほど、ホルダーにね、分配される数っていうのは増える可能性があるっていうことですね。だからこれもね、またそういったどれくらいの人が売ってどの程度売ってとかねいつ売ってとか変数がいっぱいあるので先ほどのねいくらっていうのは計算できないっていうね、形になるかと思いますが、もうちょっとね詳細の方今後出てくるかと思います。はい、で、エアドロップを最大化させるために15%は36ヶ月間ステーキングしなきゃいけないんですよねっていうことで、満額もらうためにはっていう質問で、追加したり削除したりすれば、その時点からシェアが比例して変化します。だからこれもまた変数の話ですね。つまり、例えば F アセットの報酬、セルフミントの報酬、あとボートパワーの報酬、FTS を報酬ってね、いろんなフレアの報酬ありますが、それをね、すべてエアドロップのデリゲートにね、追加して、プールのシェアを増やすことができますので、エアドロップね、さらに増やすことができます。ですので、そのデリゲートから発生したものとか、ミンティングとかね、全部またエアドロップのね、上げるために、デリゲートできるっていうので、またそれで変わってくるっていう形になります。ですので、エアドロップ分売っちゃったら、その売っちゃった分を、FTSO の報酬として補充するとか、あとは、もっとエアドロップ売りたかったら、今度 F アセットの報酬から補充するとかしていけば、プラマイゼロになれば、最後ね、満額100%もらえますので、そういった調整も可能になってくるかと思います。はい、で、取引所でエアドロップされた場合、ユーザーが FLR を売ったことをどうやって確認するんですかということで、エアドロップコントラクトがね、WFLR、ラップしたスパークトークンの残高のスナップショットを定期的に取得すると。これはね、最近までの情報だったんですが、今回ね、正確な取り方ということで、30日に3回、30日ごとに3回スナップショットが取られる、WFLR ね。ですので、取引所で、もらってね、取引所で売った方っていうのはデリゲートしてないので WFLR になってないですよね。ですので、エアドロップはもらえないといった形になります。で、続いて、スパークデリゲートの報酬はいつになるのかが分かっているのか、SGB のように毎週土曜日なのかということで、これが今回の、ね、動画のメインの話になってきますが、これがね、回答の方です。フレアの FTS を、報酬エポックは 3.5 日と短くなりますと。ソングバール7日、フレア 3.5 日、今後数ヶ月の間でさらに多くの情報が公開されるでしょうと、皆さん、最初の、ね、FLR 配布までには十分な時間がありますということで、今ね、ソングバードからもうデリゲートをやってる方は分かるかと思いますが、土曜日ですかね、木曜にロックしてで、その次の週の土曜日っていうタイミングで1週間ずつね、報酬土曜日でね、請求するっていう形で、できたんですが、今回ね、フレアになると 3.5 日になるってことですね。ですので、3.5 日ごとに、報酬を請求することができるという、言いますので、単純に考えて2倍ですよね。ですので、ソングバードのね、時の報酬よりもしかしたらね、多くもらえる可能性があるっていう形ですね。これはかなりでかいと思います。で、デリゲート報酬っていうのは、預けてるね、数によって比例してきますので、多くね、デリゲートしてればその分多くもらえますので、だから、エアドロップの報酬とは別になりますね、全くね。で、FTS 報酬っていうのも稼ぐことができます。これがね、FLR、スパークトークンもらえるので、で、それをまたエアドロップに回していくという形で、複利増やすことができていくかなと思っております。
ですので、またね、ここまでが最新情報になりますが、今ね、ガンガン、情報の方出てます。メインネットローンチする前だはね、そこまで、情報の方、コミュニティの質問の方もね、そんなに多くはなかったんですが、今はね、かなり配信の方激しくなってますので、僕の方でね、また、見てね、基本的に毎日チェックしてます。で、またまとめて配信の方していきたいと思いますので、ぜひですね、また今後も動画の方を見ていただければ幸いです。はい、じゃあ今回はね、スパークトークンの最新情報になりました。はい、ここからはですね、宣伝になってしまいますが、限定公開安産流ハイブリッド資産運用ということで、今仮想通貨で2万円の元手に10ヶ月で500倍の1000万円突破、現在専門知識経験不要の不労所得スターシステムを開発して、月利 20% 以上で資産爆増中、0から30万円稼ぐ秘密の裏技、爆発的に増やす自動売買システム、500倍に資産を増やすとメソッドですね。こちら僕の公式 LINE の方に登録してくださった方に、漏れなく全て無料でプレゼントしております。動画のね、概要欄、コメント欄にも LINE の登録リンク追加しておりますし、あとはね、元記事の一番下スクロールしていただいて、プレゼントの受け取りですね、クリックしていただけますと、LINE の友達追加の画面に入りますので、そちらからね、登録してくださった方に全てね、漏れなく無料でプレゼントしておりますので、よかったらこの機会にね、お友達追加していただければと思います。あとはね、今回の動画の内容でね、ちょっとわからないところがあったとか、もうちょっと詳しく聞きたいとか、あとはね、仮想通貨全般の質問も受け付けておりますので、何か気になることとかね、聞きたいことございましたら、LINE の方からお問い合わせいただければ、僕の方からですね、すぐ返答の方させていただきますので、よろしかったら、友達追加の方よろしくお願いいたします。はい、では長い間ご視聴いただきありがとうございました。